こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。さて今回は、動物について解説していくぜ。動物といっても、たくさんの種類がいるわよね。動物といえばペットとして癒しを与えてくれるが、人間と動物の関わりはそれだけではない。古来より、狩猟動物としてや家畜としてなど様々な関わりがあったんだ。そのような中で、役職を持つようになった動物が存在しているんだぜ。え？動物の世界にも役職があるってこと？ああ、そうだ。この動画では、そんな役職を持つ動物について紹介するぜ。それではゆっくりしていってね。キツネといえばふわふわの毛皮に三角形の耳、大きな尻尾が特徴の動物だ。古くから様々な国で確認されているため、民話や伝承などにも登場しているぜ。動物園でも人気だね。一方、害獣としてキツネ狩りの文化も古くから存在していた。ここでは、キツネが持っている役職について見ていくぜ。キツネは猫も食い犬科の動物だ。雑食性で鳥類や爬虫類といった動物のみならず、果実などの植物も食べている。世界中に様々な種が存在しているんだ。日本には主に本土キツネ、北キツネが生息しているぜ。犬科ってことは、やはり犬のような社会性があるのかしら。いや、主に家族単位程度で暮らしている。家畜化はされておらず、現在では一部の牧場で観光用に飼育されている程度となっているぜ。そうなんだね。キツネの役職は名部と呼ばれるものだ。これは、稲荷の神の眷属のキツネに授けられた地位を指すんだぜ。ふむふむ、もともと名部とは旅館の呼称の一つであり、行政では5位以上の旅館を内名部、5位以上の肝心の妻を外名部と称し、共に調査を許された。そのため、キツネは名部の地位を持つことで宮廷に出入りを許されたぜ。特別な存在なのね。そもそもなぜ稲荷の神の眷属であるキツネに、このような地位が授けられたのだろうか。その理由には諸説あるが、稲荷の神に相応の地位があったからこその地位だ。そのため、ここでは稲荷の神について説明していくぜ。稲荷の神は、よくお稲荷さんとも呼ばれているわね。もともとは稲作や農業の神として、次第に衣食住、家内安全、商売繁盛、厄除けなど生活全般の利益があるとして現代まで信仰され続けている。その稲荷の神には祟りを鎮めるためと神威の誇示のために、正位地位が授けられているんだ。今でも全国の稲荷神社では、稲荷の神は正位地位稲荷大明神として祀られているぜ。なるほどね。明部は基本的には稲荷の神の眷属のため、稲荷神社に石像として置かれているが、一部では明部自身が祀られている。京都の伏見稲荷大社と佐賀の有徳稲荷神社に、明部社として祀られているぜ。それはどんなものなの？京都にあるものは伏見稲荷大社本殿の裏手にある白虎社で、明部と梅の神を祀っている。有徳稲荷神社の明部社は、稲荷の狼のお使いである白虎の霊を明部の狼として祀っている社だぜ。すごい御利益がありそうだね。ペンギンは様々な水族館や動物園でこそ見られるものの、普段は寒いところにいるため、あまり身近ではないよな。人間との関わりが少ないペンギンだが、そのペンギンにも、役職を持っているものがいるんだぜ。可愛らしい見た目のペンギンは、一体どんな役職を持っているのかしら。ペンギンは、ペンギン目ペンギン科の海鳥だ。主に南極をはじめとする南半球に生息している。生息地域が人間の生存圏とずれていることもあり、人間との関わりは比較的最近に始まったんだぜ。ほう、フンボルトペンギンやケープペンギンなど様々な種がいるが、今回紹介するペンギンは、比較的大型の王様ペンギンだぜ。名前からして役職を持っていそうなペンギンだね。ニルス・オーラブ卿は、イギリス・スコットランドにあるエジンバラ動物園で飼育されている王様ペンギンの、一羽のことを指すんだ。このペンギンはノルウェー陸軍コノエ部隊のマスコットであり、2008年にノルウェーの騎士爵に授されているぜ。その一羽がすごいペンギンなのね。軍の階級として、現在準将を所持しているぜ。いや、立派なペンギンだね。発端は、1961年にエジンバラで開催された軍楽隊の祭典で、ノルウェーコノエ部隊の中尉がペンギンに興味を持ったことだ。うんうん。それから再びノルウェーコノエ部隊がエジンバラに訪れた際に、ペンギンをコノエ部隊のマスコットにすることを要請し、イギリス側がこれを受諾したことでニルス・オーラブという名と上等兵の階級が与えられたんだぜ。ペンギンに一目惚れだったのね。ここからノルウェーコノエ部隊がエジンバラを訪れるたびに、越兵、昇進を繰り返し、準将まで上り詰めたぜ。出世街道まっしぐらだね。とはいえ、軍や貴族に詳しくない人はこの地位の意味がよくわからないよな。確かに、騎士爵は士爵ともいい、従男爵に次ぐサーの称号を持つ者を指すんだ。準将は最下級の将官または最上級の左官に分類される大佐の上、少将の下の地位に当たる地位だぜ。すごう。
多くの動物園でメインを張っている動物の一つといえば、ゾウだ。しかし、日本人には動物園以外では、あまり馴染みがないよな。うん、そうだね。しかし一部の国では、古くから人間と関わりを持っていた。また日本にも輸入され、冠位まで持ったゾウもいたんだ。ここではそんな冠位を持ったゾウについて見ていくぜ。ゾウは草木ゾウ科の長い鼻、大きな耳に長い牙が特徴の動物だ。この特徴的な鼻は先端にある指のような突起を使うことで、薬のような小さなものから豆腐のようなとても柔らかいものまで自由自在に掴むことができるぜ。いろんな技は、サーカスなどでもよく見るわよね。また牙は古くから象牙と呼ばれ、非常に加工しやすい素材として印鑑や彫刻などに使われてきた。そのためか、現在でも密猟の被害が絶えない動物でもあるんだ。なお、象牙に関して現在では象はワシントン条約によって保護されていて、取引が行われた瞬間に捕まってしまうぜ。ダメ絶対。江戸時代頃まで遡るが、象には冠位が与えられていたことがあったんだ。諸説あるため確定していないのだが、今では暴れん坊将軍として主に知られている、徳川吉宗が所望したことにより、当時のベトナム北部地域にあたる高知国から、将軍に献上されるために日本に来たアジア象だぜ。どんな象だったの？支流2頭でベトナムから日本に来たが、1頭は旅の最中に病死してしまい、残る1頭であるオスの象のみが献上品となったんだ。この象には名前がなかったが、江南樹脂白象という地位が与えられたぜ。それはどんな地位なのかしら？この与えられた樹脂というくらいは、当時にして非常に高い身分であり、10万石の大名と同じくらいの身分に当たるぜ。そんなに高い地位をどうしてその像に与えたのかな？その理由は、長崎から江戸までの旅中、当時の天皇であった中御門天皇が京都にて観覧する機会があったためだ。当時、身分のない者が天皇と会うことはできず、それなりの身分が必要だったために、このような措置が取られたそうだぜ。へえ、それなら納得だね。ちなみにこの像は当時の日本に、一大ムーブメントを巻き起こし、この像を一目見ようと、街頭には人が溢れ返ったんだ。像師や純像論といった、像の解説本がベストセラーになるだけでなく、彫刻などの像をかたどったグッズなども展開されるといった人気ぶりだったと言われているぜ。天下を取った像だね。しかし、そんな像の天下も長くはなかったんだ。餌などに莫大な資金がかかるだけでなく、像という生き物そのものの危険性もあり、逆に厄介者扱いされてしまったようだ。そのため、民間への払い下げまで行われたんだぜ。なんだかひどい話だね。その上、最終的にはその骨までも見せ物にされてしまうという、なんともかわいそうな最後だったようだぜ。そうだったのね。人間ってほんと勝手だよ。次は、あまり私たちにとって身近ではなく、一部の動物園などで見られるクマだ。近年では作物の被害や人が襲われてしまう事故なども起きてしまっているから、クマに対する印象はあまり良くないわよね。そうかもしれないな。しかし、そのような中でも過去には役職に就いたクマがいるんだぜ。どんなクマなのかしら？クマは、哺乳綱食肉目クマ科に属する肉食の哺乳類だ。主に山岳地帯や森林に生息し、寒い地方及び冬季に食料が少ない地域の種類は周期に豊富に栄養をとって、冬季に冬眠を行うぜ。うんうん。冬眠中のクマは体温が下がり、呼吸数や心拍数が減るとともに、餌や水を口にしなくなるだけでなく、排泄や排尿も見られなくなるんだぜ。すごい体の仕組みだよね。ボイテクは第二次世界大戦中にポーランド陸軍に所属していたクマで、駐屯していた部隊の非公式マスコットだったんだ。このボイテクには、胡蝶という地位が与えられたぜ。なぜ、その地位が与えられたのかな？当時は輸送船で動物を運べなかったため、軍に同行するために中将の計らいによってボイテクに胡蝶の階級が与えられたんだ。また、彼専用の軍籍番号と軍隊手帳が発行され、さらにはタバコ、現金も支給され渡航が許可されたそうだぜ。あら、随分と好待遇だったのね。戦後にはスコットランドに送られ、住民や報道陣の間で人気になった。動員解除後は、エディンバラ動物園で余生を過ごしたそうだぜ。ふむふむ、現在ではもうすでに死亡したが、ダックスフォード帝国戦争博物館及びオタワのカナダ戦争博物館には、飾り額などが展示されていて、その奇跡を見ることができるぜ。私たちの古くからの友であり、メジャーなペットや数々の仕事などを通じて今も私たちの身近にいるのが犬だ。古くからの友という言葉の通り、その歴史は戦死時代までも遡るぜ。人間と犬は、もはや切っても切れない縁で結ばれているわね。そんな犬だが、時には人間と同等、人間より高い地位まで上り詰めた例も数多くあるんだ。ここでは、そんな役職を持つに至った犬について紹介していくぜ。お願いします。犬は、食肉目犬か犬属に分類される肉食の哺乳類だ。
警察犬や災害救助犬、麻薬探知犬などでよく知られるように、犬の嗅覚は人間と比較して非常に発達している。食事や敵味方、縄張り、私有など多くのことを、嗅覚を用いて探知しているぜ。とても優秀よね。聴覚、動体視力も発達していて、まさに肉食獣としての発達を遂げた動物の一つだぜ。まず最初に紹介するのは、軍用犬だ。軍用犬は戦場において様々な役割を担う犬たちのことを指していて、地雷や爆弾などの検知を行う探知犬や、テロ犯や敵の追跡行方不明者を探し出す役目を担う追跡犬だ。昔は爆弾を体に任せた後に、戦車の下に潜り込ませて自爆させる対戦車犬などもいたんだぜ。え、そんなひどい扱いをしていたなんて。もちろん現在ではそのような非人道的な目的での軍用犬はいないが、当時ではこれがまかり通っていたんだ。そして、このような軍用犬にはかなり高いくらいの軍階級が与えられていたぜ。それはどれくらいのものなのかな？犬を操る人と同等か、それ以上の階級が与えられていたぜ。人間より上の階級だなんてすごいわね。なぜこのように、扱っている人間より、地位が高くなっているのだろうか。それは、動物虐待を防ぐためだ。軍隊という組織は非常に厳しい階級による縦社会であることは皆さんも知っていると思うが、そのような環境は非常にストレスが溜まってしまう。そのため、虐待のリスクが発生してしまうんだ。ふむふむ。そのため、万が一軍用犬に危害を加えた際に、軍法会議にかけることが可能なように、人間より地位を高くしている。誰も軍法会議にかけられたくはないことから、必然的に軍用犬が軍隊内で虐待されないような仕組みが出来上がっているというわけだぜ。それはナイスアイディアだね。このように高い階級を与えられている軍用犬だが、特にアメリカでは、その扱いはかなり手厚いものとなっていて、帰還プログラムというものも行われているほどなんだぜ。どんなプログラムなのかしら？これは、軍用犬が退役後に飼い犬として里親の元で暮らせるようにするための取り組みであり、軍用犬の生活が考えられているぜ。へえ、いい取り組みだね。次に紹介するのは、ライカという犬だ。ライカはソ連という、かつて存在した国にいたメスの犬だ。なんと驚くことに、このライカは宇宙飛行士なんだぜ。え、かっこいい。ライカはスプートニク2号と呼ばれる宇宙船に乗せられ、地球軌道を周回した初めての動物だ。でも、犬にとって宇宙飛行ってどうなのかしら？宇宙という環境、ないし宇宙船という環境は生物にとっては、非常に過酷な環境であることは皆さんも想像できるよな。ましてやそれがライカのような人間ではない生物にとっては、なおさらのことだぜ。そうだよね。結果的にライカは、宇宙飛行中に死んでしまったんだ。しかし、宇宙に行ったことで、ライカは非常に有名な犬となり、一部地域では切手になるなどその存在は多くの人間に知れ渡っているぜ。なんだか複雑だけど、ライカは英雄になったのね。海外では、犬が町長や市長などの重要な役職についていることがあることを知っているだろうか。え？そんなことがあるの？アメリカミネソタ州コーモラント市では、グレートピレニーズという犬種のデュークが市長になっている。この選挙はコーモラント市では毎年恒例の行事となっている、コールモントデイズと、呼ばれるお祭りの中で行われたもので、参加者は1票につき1ドルを支払い投票を行うんだぜ。市長になったデュークは、何か任務を行うのかしら？もちろんデュークが市長としての役割を担うというわけではなく、市長としてパレードの先頭に立ったり、市の大使として広告に出演したりといったことが業務内容となっていたぜ。それはいい役割だわ。しかし、そんなデュークも2019年に亡くなってしまい、街は多くの悲しみに包まれたそうだ。そうなんだね。このような例はデュークだけには収まらず、ケンタッキー州のラビットハッシュと呼ばれるところでは、市長としてフレンチブルドッグのウィルバーが、日本でも一日市長ではあるものの、犬山市にてマルチーズの小春が市長となっているんだ。このように、多くの市町村で犬を市長とする例があるんだぜ。なんだか癒されるわね。猫は日常でもインターネット上でも、日々可愛がられ親しまれている。SNS 上では猫の写真や動画が話題になることは日常茶飯事だ。また、多くの人がペットとして飼っていて、日々癒しをもらっているよな。見ているだけで、ほっこりした気持ちになるもんね。そんな猫だが、癒しを与えるだけでなく、一部では役職をもらっているんだ。ここではそんな役職を持っている猫たちを紹介していくぜ。猫は、猫目猫科の動物で肉食だ。犬ほどではないが古くから人間に飼育され、主に害虫、害獣の捕獲に役立っていた。現在では世界中にいる多くの猫が、家猫と呼ばれる家畜化された猫だが、野生にもいくつかの山猫種が存在しているぜ。そうなんだね。玉駅町とは、和歌山県のローカル線和歌山電鉄岸川線の岸駅の名誉永久駅長のことだ。一時期はメディアでも話題になったため、知っている方も多いと思うぜ。
駅長姿が様になっていたわよね。2007年に、和歌山電鉄から正式に駅長に認定されたんだ。多摩駅長による経済波及効果が大きかったこともあり、その後も様々な肩書きが和歌山電鉄や和歌山県などから授与されている。死去後も特別仕立ての列車の運行や、多摩神社の建立などを行い、多くの市民に追悼されたぜ。現在では多摩の後を継いで、二多摩と四多摩という二匹の猫が岸駅長、井田木曽駅長兼、岸駅駅長代行になっているぜ。ぜひ、会いに行きたいわね。バス駅長とは、福島県のローカル線会津鉄道会津線の芦ノ牧温泉駅の、バス初代ご長寿あっぱれ名誉駅長だ。多摩駅長と同様にグッズ化がなされただけでなく、映画化を行ったり SNS での拡散などで話題となったぜ。そうだね。2008年に駅長に任命された際には、多摩駅長から祝電が送られたことでも話題を呼んだぜ。高齢となった際には時代に後を継ぎ、死去した際には車窓が行われた。そしてバスの後を継いで、3匹の兄弟猫が勤務していたが、現在は2代目名誉駅長であった、ラブが死去してしまったぜ。続報が待たれるところだね。馬といえば、古くからの人間のパートナーとして知られている、人馬一体という言葉からも見えるように、絆を育み唯一無二のパートナーとして共にあったぜ。そんな馬には、地位があってもおかしくないわよね。馬は、規定目馬科の動物で草食だ。現在では主に乗馬場や馬術競技、競走馬として、そして古くからは乗馬や軍馬などとして人間と関わってきたぜ。サラブレッドとかもいるわよね。サラブレッドやドサンコなどは聞いたことがある人も多いと思うが、これらの分類はあくまで人間の都合により品種改良された種で、生物学上は全て単一の家馬という種なんだぜ。あら、そうなんだね。また古くから馬肉を食べる文化があり、食用としても活用されてきたぜ。そうだね。インキタプスは、紀元前1世紀頃の馬だ。ローマ帝国第3代皇帝のカリグラが寵愛したとされている馬のことだ。この馬は、カリグラにより、ローマ元老院の地位を与えられたぜ。どんな生活を送っていたのかしら。宝石を散りばめた馬具や金箔の混じった麦の貝場、18人の召使いといった豪奢な暮らしをしていたと言われているぜ。なんと羨ましい。古代ローマの共和制から帝制まで一貫して国家の最重要機関となったもので、貴族のみから議員が選ばれていた。定員は当初300人で、議員は30歳以上。一旦選出されると終身議員のため、経験豊富な立ち位置であったことから信任を得るようになったぜ。ふむふむ、共和制中期にはローマの実質的な最高議決機関として機能するようになるなど、元老院の地位はとても高いものだったんだぜ。へえ、そうなんだね。太夫黒は、平家全盛期の頃にいた源義経の愛馬だ。この馬は後白河法皇の馬屋にいたものであり、源義経が戦場に出るたびにまたがっていたようで、歴史の多くの場面で登場してくるぜ。まさに名馬だね。このような名馬だが、この馬が役職に就いたのは実は平家物語という史実をベースとした物語の中なんだ。平家物語の中では、判官御意の上になられし時御意になして太夫黒と呼ばれし馬なり、という一文があり、簡単に訳すと義経が高官位に就いた時、その馬である太夫黒も御意という官位に就いたという意味になるぜ。地位としてはどれくらいなのかな。先ほど紹介した受賜ほどは高くはないが、動物に授与される官位としては十分に破格と言えると思うぜ。なるほどね。今回は、様々な役職を持っている動物を紹介してきたぜ。やはり軍属になってしまう例が多いが、それでも道具としてではなく、同僚として遇している例も多く、私たち人間の良い友となってくれたんだぜ。今でもペットとしてだけでなく、それぞれの特技を生かして私たちの生活をサポートしてくれる良い友だよね。ああ、そうだな。私たち人間もそれに恥じないように可愛がり、手厚くお世話をしていい関係を築いていけるよう努めていくべきだぜ。その通りだね。ということで、今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったら、チャンネル登録とグッドボタンをポチッとしてね。よろしく頼むぜ。ご視聴ありがとうございました。